はい、こんにちは、速稼塾の久保でございます。私はね、アフィリエイトのプロフェッショナルとして、まあアフィリエイト活動をずっとねやってきたんですけども、その主なアフィリエイトがサイトアフィリエイトだったんですよね。インターネットの上にブログなりホームページなりを作って、そこにアフィリエイトを張り巡らさせておいて、そこから売り上げを得るという手段が主だったんですけども、こういったブログのことを収益化サイトっていうんですよね。例えば月に15万円儲かるサイト、アクセスが月に100万 PV あるサイト、こういったものを作るために日々頑張ってきたわけなんですけども、そのサイトを自分がずっとねマネジメントしていくのも一つなんですけども、売上が立った時点とか収益化が実現した時点で、そのサイトを売却する、いわゆるバイアウトするっていう方法もあるんですよ。で、今回はですね、そういったことの一例をちょっと紹介したいと思いますので、画面を切り替えて見ていきましょう。今回紹介するのは A8 ネットさんが紹介してくださっている M&A の案件です。一番上見てください。例えばね、サイトのテーマは資格取得を支援する資格情報サイトになってます。このサイト77万円で販売売りに出されています。77万円のサイトです。で、このサイトの内容はですね、売上を4万円立ててくれるんですよね。で、 PV 数が月間11,151PV です。だから月収4万円のサイトを77万円で売りますよってことなんで、これをですね、仮に20ヶ月運営すると、まあ額面通りいけばですね、80万入ってくるんで、2年弱で元が取れるということになります。まあ基本的に、細かいメンテナンス以外はすることがないんで、サイトのアクセスアップの苦労はいりません。ですんで、この時点からね、2年後の収益化を目指す方は、細かいメンテナンスをするだけ、そしてこのサイトをいろんなところにね、紹介するために広告活動とかをやっていくっていうのもね、一つかもしれませんけども、そういった細かいメンテナンスだけでね、売り上げ維持できますんで、収益化物件と言えるんじゃないかなと思います。例えばね、4万円ぐらいの売り上げを立てる不動産を持つとすると、とても77万円ではね、買えないですからね、そう考えたらちょっと得なんじゃないかなと思います。次です。食材配達サービス紹介サイト。いわゆる、家にですね、個々の家に食材を運んでくれるようなサービスがあります。オイシックスさんとかね、あんな感じですけども、この扱っているサイトですね、250万で売りに出されています。結構高いですね。でも売上は毎月17万立ててくれるそうなんで、例えばね、10ヶ月で170万の売上なんですよ。となると20ヶ月で340万ですから、先ほどのサイトよりも利回りが良くって、すぐに元が取れるなって感じですよね。もう2年後の今頃は毎月17万ぐらい入ってくる不労所得になるってことです、もう一つ紹介しておきましょうか。戸建てのリフォームや修繕、Do it yourself に関する実録サイトでございます。販売価格は45万円ですよね。これだったらほとんどの人を買えるんじゃないですかね。で、月間の売上は5000円ということで、あんまり売上立ってないですね。これ10ヶ月運営しても5万円でしょ、100ヶ月で50万、100ヶ月で元が取れるみたいな計算ですよね。ちょっと美味しくないかなと思いますけどね。まあでもね、こういったリフォームとか DIY っていうのを拡充させていくっていうふうに考えれば、もう基本的なアクセスはできてますんで、これをね、売上5000円を10万とか20万に育てるという楽しみあるかなと思います。その他ね、スノーボードの専門サイトとか、携帯電話お得購入術節約がメインのブログみたいなね、本当にこういうふうな500も記事があるんですね。こういったものもいいんじゃないですか。はい、ということでね、私のところにはこうやって定期的にいろんな ASP さんからこのサイトを買いませんかっていうね、そんなおすすめが来たり、逆に私の作ったサイトを買いますよみたいなね、売買が成り立ってるわけなんですよ。だからサイトを一生懸命作って、アクセスが取れた瞬間にこういうところに売るっていうので儲ける方法もありますし、まさにね、0円から儲ける方法です。あと逆にお金があるんだけども、途中までできたサイトを購入して、そっからね、もっともっと収益が取れるように、あの手この手でやっていくってことで、収益物件を運営するっていう方法もあります。なんか不動産に似てるでしょ。だからこれを本当の不労所得の構築って言うんですよ。どっかの誰かが持ってきたよくわかんない暗号通貨の案件に参加して、はい、30万払いました、50万払いました、これで一生安泰ですみたいなのは、もう全く趣旨が違うってことなんですよ。私が言っている不労所得っていうのは、不労所得にするまでは大変ですけども、一回構築できるとある程度の不労所得はね、まあ持ってきてくれるって形です。ある程度ですよ。それこそね、3年とか5年不労所得だったらもう十分と思って、
いいぐらいの本当に短期間なんですよ。不労所得って永遠に続くみたいなイメージを持ってると大失敗しますんでね、ご用心いただきたいと思います。では今回ですね、有料物件サイトの紹介、 M&A の紹介でした。